都市ガスが入ってる地域であれば、オール電化よりも多分電気プラス都市ガスの方がランニングコストは安くなる可能性はあります。はいはい。ただしイニシャルコストとしては、都市ガスってその配管代金って言って敷地内のガスを配管する金額っていうのは必ずかかってくるんですよ。30万前後ぐらいかかってくるので、そのイニシャルコストがかかっちゃう。なるほど。なんだけどランニングは明らかに都市ガスは安い。なぜかというと国が決めてるから、電気とか都市ガスとか。でもプロパンガスっていうのはそのガス供給会社さんによってバラバラなんです。だから高い業者さんもいれば、はい、都市ガス並みに安くしてくれる業者さんもいるし、はい、でそこはやっぱり工務店さんによく相談していただいて、お安いプロパンガスの会社さん紹介してくださいねって言えば工務店さんの方側も調べるし、高いプロパンガス会社さんと電気だったら当然オール電化の方がお安いでしょうし、まあそこそこの価格で入れてくれるガス会社さん VS、オール電化だったら、まあもしかしたら同じくらいかもしれないし、でも都市ガスと、まあ、電気オール電化だったらもしかしたら都市ガス使った方が安いかもしれない。